おはこんばんは、みなさん、どうも、ミッキーです。ミッキーチャンネルへ、ようこそー。はい。今日はですね、あ、どうも、髪の毛切りました。でもね、多分ね、動画が結構ね、髪切る前のね、姿の動画が結構溜まってるので、当分ね、この動画の後は、髪の毛まだ切る前のやつが、アップされると思うんですけども、現在進行形で切りました。はい。どうも。腰がつって、こう、なんでだろうね。結構バタバタするというかね。まあ別にそんなことはただの言い訳だ。まあ今日ちょっと渋谷でですね、私の友達でめちゃめちゃ絵が上手い子がいてですね、その子森田ちゃんですけど、その子にね、ツイッターのアイコンとか結構書いてもらってるんですよ。ガチで同じ、3年の時同じクラスだった子なんだけども、その子と、まあちょっと、とある、まあ、企画というかですね、まだ発表できないんですけど、まあ、それをやっていてですね、渋谷の方に、まあ、打ち合わせに行ったんですよ。で、まあ、いろいろやって帰ってきてですね、こう、高校の制服がね、今日届いたというかね、完成して、うちのお母さんが持ってきてくれ、こう、取りに行ってくれたんですけど、まあ、そういうのやっててね、家でちょっとそういうことやってたら、ピンポーンって来て、Uパックでーすって来たんですね。ミッキーへのファンレターとか、プレゼントの、この荷物のね、送り先、概要とかにも全部載ってるんですけど、まあ、お世話になってる会社のビットスターっていうところなんですけど、そこにね、渋谷の方にこう、荷物送ってもらってるんですよ。ファンレター、お手紙は。そう。で、毎月手紙が U パックでこう届くんですよ、いつものうちに。で、4月始まったので、3月分が届いたんですけども、久々にこんな量見たなってぐらいの量が来てですね、何がでですね、U パックのね、その運んでくれるおじさんがですね、こういう感じに来たんですよ。お届け物でーす。はい。こうやってですね、ガチで、こうやって重ねて、段ボールに2箱、こうやって重ねて持ってきたんですね。なんじゃこれと思って、1個、この一番のね、この上のこれ、くまモンのこの段ボール開けたわけですよ。で、最初、こういう箱にいっぱい入れて、お手紙とかね、いっぱい詰まってんのかなって思ったら、なんとですね、これを開けてびっくり。見ててね。じゃん。じゃん。じゃん。じゃじゃん。じゃじゃじゃーん。はい。こちら何かというとですね、ちょっと後で詳しく見せるんですけども、ラブライブサンシャインの一番くじが大量に入ってるんですよ。箱に。で、この人一人なんだよね。で、まとめていっぱいこう入ってたわけじゃなくてですね。で、なんでこれ一番びっくりしたかっていうとですね、実は、YouTube の生ライブとツイキャスとか Twitter では、言ってたんですけども、ラブライブサンシャインの一番くじが、第2弾がね、3月に始まってたんですよ。で、それを買おうと思って、もちろんいつも通り紹介しようと思って、第1弾も紹介してるから、紹介しようと思って、で、今回セブンだったんで、近くのセブン行こうと思ってたら、そのセブン、今回、なんか、お店の人に聞いたらね、なんか、今回その一番くじ取ってないんですよ、みたいなこと言われちゃって、ガーンってなって、その近くのセブンがダメだったから2日後ぐらいに、いろんな周辺のね、セブン回ったんですけど、で、もういろんなところに電話、セブンに電話かけたんだけど、うち取り扱ってないんですよ、とか、今さっき売れちゃいましたね、とか、そう言われてしまって、実はね、ラブライブサンシャインの一番くじ第2弾、売り切れとかが、まああっても諦めてて、一番くじ買えなくて、っていう感じだったんですよ。で、今回、今日、これを箱を開けたら、なんと、一番くじが、入ってたということでですね。私、動画もともと撮るつもりじゃなかったんですよ。やっぱ結構ね、ファンレターとか全部読みたくなっちゃうし、動画で。だけどまあ、時間も結構撮影時間もかかるんで、ね、撮る気なかったんですけど、さすがに、これは見た瞬間に、撮んなきゃなと思って、あとは他のもう一箱の、方も、いろいろとちょっとパって見た時に、これちょっと紹介しなきゃダメだなと思ったので、今日は、そんな感じで、皆さんからいただいた3月分ですね。ファンレター、プレゼントを紹介したいと思います。とりあえずね、本当に、先にもう忘れ、どんどん興奮してね、忘れちゃうかもしれないんで、とりあえず言っとくんですけど、これ動画をこうやって見てくれてるだけでも、ツイッターでいいねしたり、リツイートしたり、リプくれるだけでも、インスタでいいねくれたり、リプくれたりするだけでも、そのネット上の数字だけでも、ものすごく嬉しいのにもかかわらず、こんだけね、このネットじゃないじゃないですか。手紙って実際に自分の手でこう書いてね、切って貼って、ポストにこう入れて、実際に届くっていう、そのなんか、その工程があって、
って、すごい手のこむじゃないですか、結構ね。まあ、ささっと文字書くだけでもさ、結構、まあ悩んだりするじゃないですか。まあ、実際の話、私ファンレターなんてこう、結構 YouTuber さん好きで、だったのにもかかわらず、ファンレターなんて送ろうって思うことがなかったから、本当に、通常はこのね、ただのネット上のただのこう、配信者というか、動画をただ投稿してるだけのものなのに、本当にリアルで、こう、数字じゃないリアルで、こう、ファンレターとか、こう、気持ちのこもったプレゼントが来ると、本当になんか、ああ、応援されてるなーって余計感じるんですよ。その数字だけだとね、やっぱこう、どんどんね、麻痺ってっちゃって、今日の再生回数少ないんじゃないかみたいな感じになっちゃうんですけども、こうやってたくさんのお手紙とかが来ると、ああ、やっぱ頑張んなきゃなって、本当に思うので、本当に見てくれてるだけ、いいね押してくれたり、リツイートしてくれたり、コメント、リップくれるだけでも嬉しいんですけども、本当に、たくさんの方々、応援ありがとうございます。では、もうちょっと前置きが長いね。はい。では、もうサクサク紹介していきましょう。まずね、一番くじ開けたいですね、私。では、ちょっと行きますよ。ちょっと待って。え、やばくね？でさ、もう一個びっくりしたのがさ、多分私がね、この、ラブライブサンシャインのチカちゃん、好きなの絶対知ってるから、なんだろうなと思ったのが、この熊本のね、みかんの箱なんだよね。そう、高見チカちゃんっていう私のね、ラブライブサンシャインの推しキャラはですね、みかんが好きなんですよ。そう、だから私最近もみかんばっかなんですけど、こうやってね、みかんばっかこういうものを選んだりするんですけども、多分それを狙ってくれたんだろうなって、私はまあ狙ってくれてなくても、私はそう受け止めました。はい。ということで、では、ちょっと形崩れちゃったんですけど、一個一個紹介していきたいと思います。まず、お手紙?お手紙じゃない。なんか入ってる。うわ。うわ、マジか。このくじの量。待って、わざわざ引いてくれたわけじゃないよね。ちょっと待って、怖い。うわ、やべえな、マジで。まず、ラバーストラップが。8、9、10、11、12、13、14、15、16、16個。ラバスト16個。待って、とりあえずさ、これさ、中身見る前にさ、くじ数えよっか。え、これ以外何も入ってないの？あ、何も入ってないわ。くじ数えまーす。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23?23?ちょっと待ってね。ちょっと待って。680円かける。いや、値段の問題じゃないし。てか、なんか、やばい。なんかもうちょっと、丁寧に開けます。ラバスト、開けていこう。記念すべき。1個目。ポン。おー、つらまれ。今回の人はですね、思いを一つになれですね。はい。2個目。ポン。おー、マリ。3個目。せーの、ポン。おー、リコちゃん。はい。4個目。ポン。おー、つらまる。せーの、ポン。ルビーちゃん。ルビーちゃん。せーの、ポン。7個目ポン。おーりこちゃん。せーの、ポン。ルビーちゃん。9個目ポン。ダイヤさん。10個目かな。ポン。リオちゃん。11個目ポン。ダイヤさん。12個目かな。ポン。リコちゃん。13個目かな。13個目ポン。マリーシャイニー。16個目。15個目。ポン。ズラマル。10何個目もうわかんなくなってきた。ポン。リコちゃん。そして最後いきます。せーの、ポン！チカちゃん！引きが怖い、引きが怖いよ、私は。カナンちゃんとヨハネ以外、全部出ました。チカちゃんとヨウちゃんが1個ずつで、ダイヤさんが3つ、リコちゃんが4つ、マリーが2つで、ルビーちゃんが2つ、ズラマルが3つ、という結果になりました。ということで、まず今1回目に開封したのが、一番くじのラバストね。じゃあ次、フィギュア行かせていただきます。ね、やばいよこれ。フィギュア4個だよ、待って。1個目。これはですね、師匠の、桜内リコ、キュンキャラですね。フィギュアでございます。迷う。このままの場合もありだな。そう、このままね、多分ね、あるあるなんだよね。このまま、こう、飾るか、それとも出すかっていう点で、あるんだよね。でも出そっか。ちょっとこれはね、動画的に出しますよ、私。うん。うわ、やべえ。うわ、やべえ。これと、こういうのがついてる、部品が。こういう感じです。はい。まず、リコちゃんの、キュンキャラ。こんな感じでございます。素晴らしいなぁ。かわいい、本当にかわいい。じゃあ、次行こうか。
次はじゃあルビーちゃん。やばい。はい、ルビーちゃんこんな感じ。かわいいな。じゃあ次カナン。うん、やべえ、かわいい、かっこいい。カナンちゃんかっこいい。はい、次カナンちゃんでございます。やばい、かわいすぎる。では最後シャイニーなマーリー。はい、こちらこんな感じでございます。かわいいな。これはもう確実にね、どこが後ろかな。ちょっと飾ります。はい、こんな感じでございます、ね、これももらったものですよ。はい、こんな感じで飾らせていただきました。じゃあ次残りは全部タオルですね。うわやべ、めっちゃ嬉しい。うわめっちゃいいじゃん。まず1個目、じゃんじゃん、チカちゃんのフェイスタオル。やべうわかわいい。はい、こんな感じ。やばいやばい。よしよし、こんな感じね。はい、ちょ誰だか分かんなくなっちゃうな。はい、まあいいや、畳んどこう。くしゃくしゃになるのやだし。結構前回のよりもね、薄くてね、使いやすそうですね。はい。じゃあ次2個目、ダイヤさんです。おー、やべえ、うわ、めっちゃかわいい。てかなんか、かっこいい。はい、2個目はじゃん。雰囲気、チカちゃんと全然違くてめっちゃかっこいいです。ダイヤさんでございます。いいね。こう、ところどころピンクなところが、ギャップがあっていいね。かわいい。個人的に、前回の一番くじよりも、こっちの一番くじの方が、タオル的にもね、いいかなって思っちゃった。じゃあ次、3個目、マリー。ふぅ!やばい!黄色なんだけど、紫がこれはね、ところどころこっちは入ってて可愛いね。はい、マリーでございます。やばい。じゃあ最後。え、やばくないこれ!待って、今気づいたんだけどさ。え、ちょっと待ってください。この9時、20ちょい。でこのくじもしかしてさ、これラストワン賞ってことはさ、最後の全部引いたってこと?やばくね?マジで!今回のラブライブの第2弾の一番くじのね、ラストワン賞。うわ、貴重だわ、マジで。普通じゃ、私普通に10回だけしか引かなかったつもりだから。あ、今回のね、ラストワン賞はフード付き。うわ、やべ、めっちゃ可愛い。ちょっと待って。はい、タオルのね、イラストはこんな感じです。結構黄色と青っぽいのかな?うん。で、フードがストライプのね、感じでこう入ってて、こっち見るとフードのところに、ラブライブサンシャインって書いてありますね。うわ、ちょっと被ります。しかも今日被ってます。と。うわ、やべえ。はい、こんな感じですね。ちょ、見えてるかわかんないけどさ、こんな感じだと思います。はい、ということで、ありがとうございます。このなんか今これ紹介してるとね、物だけ、お前なんか物だけだろうみたいな感じだと思うんだけど、決してまあ、別にね、欲しかったものだし、それで驚いてるっていうのもあるよ。手に入らなかったものだったから、それももちろん物で、うわ、やべえって思うけど、でもね、なんだろうな、この気持ちがすごい感じるというか、やば。次、行きます。いや、こちらですね。こうやって入ってました。で、何かというと、じゃじゃん、手紙もかな?手紙から読みたい。てい、おお、うお、すげえ。ミッキーちゃんへ、こんにちは、はじめまして、いつもお風呂場で動画を見ています。ありがとうございます。今もお風呂場かな?ありがとう。ミッキーも今お風呂上がりみたいな格好してるけどね。ミッキーちゃん、中学卒業、高校入学おめでとうございます。ありがとうございます。私は残念ながらラブライブが何かをまだ知らないので、私が高校生の時はこんなものが必要だったな、持っていたなというものを送ります。ミッキーちゃんが喜ぶと嬉しいです。いやなんかさ、この私のミッキーチャンネルあるあるなんですけど、今日の動画長くなる気がするんだけど、まあそれはとてもいいんだけどさ、春休みだしね。うん。なんかね、私の、まあ、確かにこれをチャンネルを見てくださってるね、視聴者の方々は確かに小中高生の女子の方がいっぱい見てくれてるんですけど、ありがとう。少ない中でも男子諸君ありがとうございます。はい。なんですけども、まあ、そういうね、年齢層が、ま、ちょっと低め。まあ、私と同い年かちょっと下、ちょっと上ぐらいしかいないので、まあ、約10代ぐらいだからだと思うんですけど、私のイベント?まあ、今年も多分あると思われる。まあ、まだわかんないけど、私に今実際にリアルで会えるっていう、まあ、イベントとか今後オフ会とかがまたあるとしたらっていうので、よく
そのなんかこういうねちょっと年齢層が高いというか、まあ20代とか30代の方からこうリップとかたまにねツイキャスとかで来るのは、そのこんなババアがこんなおばさんが行ってもいいんでしょうかみたいな来るんですよ。あのすごく助かります。なんでかって言うと、なんかちょっとあ見てくれてるんだってなるんだよね。なんかえこんなにこう幼いようなね、こんなね、ただのね、まあ4月から高校生のね、ラブライブの紹介、商品を紹介したりとか、商品紹介したり、変なことやったりとか、文房具紹介してるだけなのにもかかわらず、そういうね、ちょっと大人の方が見ていただいてる、見てくれてるって知ると、すごくね、キラキラキラーンってなるし、新鮮なのね。新鮮だから嬉しいのよ。ってことなので、全然本当にここにも書いてあるんですけども、この方も大人の方なんですけども、ありがとうございます。ぜひ来てください。お願いします。ありがとうございます。ということで、この方がですね、くれた、ものを出します。ちょっと見ちゃったんでね、最初。てか、まずこれが可愛いよね。で、まずね、これだよね。じゃん。皆さん知ってますか？まあ、結構私、パックとか、視聴者の方からいただいた美容グッズ、いろいろ使わせていただいてるんですけども、私がですね、お風呂上がりに使う、ものがあってですね。それが髪の毛にかけるサボリーノっていう、まあ、ちょっとそのスプレーをかけると、髪の毛がちょっと乾くのが早くなるってものなんですけど、そのサボリーノの朝用マスクっていうね、1分間だけしか確かね、これ、やらない、朝起きて1分間だけパックがあるんですけども、これ個人的に持ってるんですよ。それが、入ってたっていうね。ありがとうございます。5枚入りだ、5枚入り。やったね。ありがとうございます。で、次。怖いよね、これ。ハリボの歯ブラシ。めっちゃ可愛いんだけど、これ。こういうの大好き。ありがとうございます。次。じゃん。なんだ、これ。アベンヌウォーター。化粧水だ。鈍感肌。違う。敏感肌用って書いてある。いいね。化粧水。ありがとうございます。助かります、ほんと。で、次が、ほいっと。いっぱい入ってるよ。一個一個紹介していこう。まず、もう高校生ですから皆さん、JK ですからね。はい。指が汚れないチークのぼかしが簡単な、なんか、これは、チャスティーチークスポンジ3個入りでございます。めっちゃいいじゃん。めっちゃいいじゃん。次、これ。揺れるたびに香る美しい髪のね、これね、ヘアフレグランスマリアリエルっていう、これシューって髪にするやつですね。ありがとうございます。いいよ。次。ブリスリンリップ。唇をほんのりピンクに彩ります。ありがとうございます。口紅みたいな、なんかリップなんだけど、ちょっとピンクになるやつね。ね、色気出していこうぜってね。お、なんか書いてある。動画のオープニング。ノートに蛍光ペンでタイトル書いてたから、蛍光ペンを添えておきますって書いてあります。はい。え、めっちゃ助かんじゃん、こんな筆箱とかに。このまま入れとく。かわいいし。かわいいしな。うん。うわ、マジか。めっちゃいい。CC のリップクリームだよ。みんな、ケイと CC リップクリーム。オレンジ系。で、次が、じゅわじゅわと色づく、唇ほっぺ。ジルのようにプルンと溶けてサラサラ。っていう、リップ&チークって書いてある。ありがとうございます。やばいね。なんか、JK になってきたなってかあるよね。あ、最後になんか入ってるね。ミッキーちゃんは動画では、元気な小麦肌に見えたので、オレンジ系が似合うかなと思い、オレンジチークにしてみましたって書いてあります。ありがとうございます。可愛いね、このシール。あ、香りの好みが合うか不安ですが、口コミが良かったのでこれにしました。かけすぎると臭いかもしれないです。これは多分、これかな？ちょっと匂い嗅いでみようか、じゃあ。よいしょ。一回ちょっとここで。めっちゃいい匂い。めっちゃいい匂い、これ。うん、今日これ、この人に会った。よし。あ、めっちゃいい匂いなんだけど。めちゃめちゃいい匂いだよ。もうみんなにもう、じゃあ分かった。今度のイベント、もしイベントがあるとしたら私もこれを放っていきたいと思う。うん。めっちゃいい匂い。うん、いいわ。はい、ということでね、皆さん、今度からね、これをただなせていくのでね。ということで、ありがとうございました。ほんとなんかよくこう、ラブライブじゃないけどみたいな来るんですけど、別にラブライブ好きですけど、こういう気持ちが嬉しいんで、
で、まあ、残りはね、全部ファンレターでございます。お手紙です。今回こう動画では3個読みたいと思います。あの動画外では読みます。はい、いきます。1個目これ、2個目これ、3個目これで、カンカンみかんって書いてあるし、かわいいわ。ニコニコニートも書いてある。うわすげえ、なんかいっぱい入ってる。まずこれはチケットケースだな。じゃん、おお、りんちゃんだ。ニコマギじゃなくてごめんねって、これりんね、もう全然いいです、全然いいです。はい、これね、おお、サイン書いてあるんですよ。やばいね、かわいい、ありがとうございます。本当にもう、本当にもうありがとうございます。で、あとはプロフィールいただきまして、手紙ですって書いてあるんですね。読みます。お、ちょっと待ってね。うわマジか、ありがとう。下手でごめんね、よかったらもらって、やらなかったらポジションも OK。 いやいやいや、チカちゃんのサインを書いてくれたのはマジでありがとう。じゃあちょっと手紙読みます。私は特にラブライブさん、ラブライブやサンシャインの動画が大好きで何回も見ています。ありがとうございます。実は私も YouTuber になりたいって書いてあるんですね。YouTube 上で待ってるよ。ありがとうございます。はい。次、じゃあこれ。ビンセンめっちゃ可愛い。お、マキちゃんのウエハースのカード入ってる。あとは手紙だね。お、2枚あるぞ。私の名前は天聖です。よければみんなに呼ばれてるんで、天ちゃんと呼んでください。天ちゃん、見てるかな？かわいい。私はラブライブで好きなのは花代とリンとヨウです。あ、ちゃん付けするの忘れちゃったって書いてあるの。かわいいかよ。てんちゃん、てんちゃんね、てんちゃん。はい、ありがとうございます。じゃあ次、最後この方、徳島、徳島はるばるいらっしゃいませ。うわ、なんかめっちゃ入ってるぞ。うん、お、じゃん、おお、ダイヤさん、うわありがとう。手紙読むよね。私はラブライブサンシャインの須島よしこ、かっこ打天使ヨハネが好きです。私はいつか YouTube デビューしたいなと思いました。いつか YouTuber になるので、コラボできたらさせてください。YouTube 上で待ってるよ。いやーありがとう。あ、ミッキー書いてある。みんな絵うまいんだよな。はい、ということで、先月かな ?3 月分も、素敵なお手紙。プレゼントいただけて、ミッキー、感激、そして、驚きがすごいです。毎月なんですけど、やっぱりすごい、本当にびっくりするね。でね、まあやっぱね、こうやってね、いろいろなものを、こういろんなね、こう、温かい言葉が書いてある、こう、お手紙、そして、たくさんのプレゼント。やっぱね、これをもらってね、何もしないわけにはいかないし、やっぱりね、私がこう返せるものと言ったら、まあ、YouTube で、ひたすら動画を撮って、自分なりにね、皆さんを笑顔にすることだと思っているので、それが私にできる恩返しなのかなと思ってるのでね、やっぱね、頑張んなきゃなってなるよね。まあ、そんなことも言ってもね、まあ、結局は、自分がね、楽しまなきゃ意味ないと思ってるので、これからも自分が楽しいなと思うようなことを普通に動画にしていくのでね、4月も皆さん、4月、まあいろんなね、まあ私も高校生になって、まあ新しい出会い、新しい環境になってくんですけども、まあ私もそうですけども、そういうね、環境があっても、まあ変わらないでいたいなと思いますね、このミッキーチャンネルは。まあ変わっていくのが人間なんですけども、まあ、はい、適当に自分が楽しいよ、楽しいと思えるようなね、動画投稿を今後ともしていこうと思います。みんな、いつもありがとう。これからもよろしく。なんか卒業式っぽいね。うん。ちょっと長くなったと思うんですけども、終わり。ということで最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録、高評価、お願いします。そして、ミッキーに手紙送りたい、プレゼント送りたい動画の概要欄と、YouTube の私のチャンネルの概要にですね、まあ、どっちにも、送り先載ってるので、ぜひぜひそちらに送ってください。そうするとミッキー確実に届くので、はい、ぜひぜひよろしくお願いします。で、勝手に動画でご紹介されたりするんで、この文章を読んでほしくないみたいなところがあったら、ここは読まないでください。ここから下は読まないでください、みたいな。一応書いておいてください。ということで、終わり。
では次のミッキーチャンネルでお会いしましょう。バイバイビーン。2017年始まってまだ4ヶ月ですが、去年を遥かに超えてやばい年になりそうです。ミッキーです。賞金がかかってる大事な試合ですよ。名付けて第1回エゴサーチコンテスト。もう一個何これ。あ、いろんなのあるんだね。カバオくんがいる。これ完全にミッキーチャンネルじゃん。どっちかって言ったら、だから、アンマン系 YouTuber にしようかも。